ある日、お風呂場のドアノブが回ったっきり戻らなくなってしまった。早々に、分解、引っかかりがないね。違うところの同じものを見て違和感を探す。何やら棒が出てない。ポロリ落ちてきたのがこれです。くるくるスプリングが折れてます。シーリングを外してカバーを取れば原因特定。さて工場にあったコイルスプリングを少しだけ改造して組み付けの時、このローラーが切り欠きのところに入るようにしないと鍵がかかりません。鍵がかかったところ組み上がりました。戻りも OK。